大学デビュー失敗。陰キャが頑張って大学デビュー的なのをしようかけれども、誰だって面白い。だから同窓会とかもね、呼ばれたことすらないし、やっぱね、馴染めない。どうだ、始まりました。むちゃちゃんです。さあ、今回はですね、タイトルにある通りというか、まあ、サムネが インパクトでかいと思うんですけど、まあ、まだ作ってないですけど、これ撮ってる時は、きっとね、インパクトでかいサムネだと思います。はい。ね、親からね、送られてきたんですよ。なんかすごい写真出てきたんだけど、つってね、はい、来たんですが、大学デビュー失敗こんな人にはなるなみたいなね、のをやってみたいと思います。はい。陰キャが頑張って大学デビューってやってもね、うまくいかないよっていうのをね、話したいと思います。まあ、一応ね、慶応ボーイだったんですが、写真を見るとね、そんなに陰キャっぽく見えないってね、よく言われるんですよ、いろんなのでね。で、これも、めっちゃ髪ブリーチしてて、すごい色だから、みたいにね、思われるんですけど、このね、色が変わってる時っていうのは、塾バイトが休みの期間だけなんですよ。まあ、ほぼほぼ毎日のように行ってたんで、週5、6塾で働いてたんですよ。で、なんかね、女性の人はね、茶色くてもいいんだよね。でも男性はダメっていうことで、黒髪でスーツで、ネクタイしなきゃいけないっていうルールだったんで、でまあね、大学ではスーツの人と呼ばれてたわけですよ。そんなあだ名をつけられていたんですけど、その塾が休みの期間っていうのがあるじゃないですか。その塾休みの期間だけ、こうせっかくなんだからって言って髪を明るくしてたんですね。はい、ブリーチしてた。今思うとさ、そんな短期間だけのブリーチってさ、めちゃめちゃもったいなかったなと思うんですけど、まあ、美容院に行くわけでもないですよ。市販のやつですよ。市販のやつやって、でブリーチして、また1週間ぐらい黒くしてっていうのの繰り返しだったんですよね。髪が伸びて休みの期間がやってきたら色をあんな感じにするっていうのだったんですね。だからまあほんのちょっと前だしかやってないされて、最初のゼミの飲み会の時にそうだ、金髪みたいな感じで、それでスーツじゃないけどなんかシャツ着てたんだよね。だからそれで飲み会やった時に、先輩にここですここですって話しかけても、全然先輩が無視してる状況で、ああみたいなって、いやなんでホストが話しかけてくんだよって思ったよって言ったんですけど、こんな感じだったんですよ実は。でじゃあ陽キャじゃんって思うかもしれないですけど、そんなことないです。僕は大学1年で大学デビュー的なのをしようかとも思ったけれども、全然うまくはいってないです。こうなんかね、サークルではっちゃけるとかもないし、合コンに行くとかもないし、ただただバイトをしてた人間でした。なんかね、あんまりやっぱね、馴染めない。これは別にもう昔から変わんないですけど、今もそうですけど、無理なんですよね、人に馴染むとかっていうのができない人間でした。じゃあどうだったのかっていうわけなんですけど、まあ高校生の時も全然まあ静かな感じ、まあ友達とかね、ちっちゃいサークルではすごいねうるさい感じではあったんですけど、なんか目立つタイプでもなかったし、クラスを考えてもてか、なんかね、変なクラスだったね今思うとね。なんかすごいヤンキー的な人がいないクラスだったんですよね。垢抜けてる人がいないクラス。まあでもクラスによってはすげえがっつりもうヤンキーだったり、イケメン、イケてるギャルっていうんですかがいるんですけど、うちのクラスはそういう人がまあいなかったよね。よくよく考えると一番いいギャル。なんて言ったらいいんだろう、なんかこうイケてるグループあるじゃないですか、クラスの。クラスのイケてるグループも別に他のクラスからしたらイケてないよねみたいな感じ。誰も髪染めててとかもいないようなクラスだったもんね。まあそんなイケてる人がいないクラスの中でもイケてない側にいたわけです。言い方、それでまあ面白くねえクラスだなと思いながら、まあ、すいません。でまあ浪人してね、大して仲良くもない人たちがね、同じ寮ゼミのコース取ってたりするわけですよ。で気まずいまんま、しかもね、みんなは千葉大 A 判定出てるから俺は受かってるもんだと思ってるしさ、気まずいわけですよ。で本当に誰とも喋んなかったからね、高校のクラスメート何人もいたけど、その同じ予備校にね、見事に一人も喋ってないですね。誰とも喋ってない。その辛い思いをしてね、それがあってで、この人たちを見返したい見返したいと思ってたんだろうけど、まあ一回も喋ることはなかったんだけど、だから同窓会とかもね、知らんし、呼ばれたことすらないし、開いてるのかもわからんけどね、小中高大同窓会一個も行ったことない。開かれてんのかな、それすら知らんけど。あるじゃないですか、よくテレビとかさ、同窓会のシーンがあって、いや久しぶりとかね、味わったことない。
変わんないねとか全然違うねとか味わったことないですまあまあまあね、そういう辛い思いをして浪人終わって、で大学行くと、いやもうさすがにこれはね、ずっとなんかもう人と喋るのも嫌でみたいな、もうすんごい暗い感じで来たから、まあまあ中二の時だけね、まあ中二病とはよく言ったもので、まあすごいうるさかったし、クラスもめちゃめちゃ盛り上がってたんですよ。でも中3になったら引っ越してね、もう全然何も喋んない人間になったんで、中2の時クラスでうるさい人だったんです。そこで大学デビューみたいなんで、大学のクラスでグワーンとね行くんですよ。めちゃめちゃ喋った、ほぼほぼ記憶ないんですけど、なんかめっちゃ喋ったのを覚えてるんですよ。もう授業中はボケるみたいなね、英語のクラスもフランス語のクラスもめっちゃボケるっていうのをやってたんですよ。ほぼ覚えてないんですけど、うわーっとなって、でまあ飲み会の時とかもう、まあもうね、浪人して4月生まれですから未成年飲酒もないわけですよ悲しいよね、あれもやりたいよね。いや僕まだ未成年なんで飲めないんですとかっていうのもやりたいのにさ、結局みんなに二郎って言われるだけでさ、もう、はい、悲しかった。だからまあクラスでは盛り上がった。でもね、このサークルとかがね、なかなかさ、いろんなテニサーとかさ、この体験みたいなのさ行ったりさ、スキーも行ったな、行ったりしたんだけど、まあやっぱね、馴染めない、チャラい人たちに全然馴染めなくてね、もうやっぱダメだった。やっぱ自分には合わないなっていうのがあって、まあサークルもね、入ったのもやめちゃいましたし、すぐやっぱり合わない、溶け込めない。だから塾も始めて、塾に溶け込むのもだいぶ時間かかったしさ、なかなかね、辛くてね。まあ大学デビューでね、クラスではめちゃめちゃうるさい人みたいになって、でまあ単位ね、落としまくって、仮進級ですよ。必修の語学1個だけ落としてると仮進級としていけるんです。三谷、慶応文学部はね。って言って、英米文学専攻になったら、今度は必修のクラスで、まあこれ言ったことあるかな、男の子3人、そう、このね、前半と後半で分かれたんですね。英米文学専攻の。で、僕はもですから、当然後ろ側なんです。で後ろ側が男3人しかいなくて、しかも男3人とも、誰も仲良くない一回も喋らなかった、本当に2年生で。もうそのうちの1人はね、3年生と同じゼミになるんで喋るんですけど、マジで一回も喋んなかったんで、いやーもうね、2年は超静かだった。で前半にはね、男の子たちみんないるんで、他の友達とかみんなそっちいるんで、まあ、よく言われたよ、友達とかに、まあ、1年の時あんだけうるさかったのに2年になってもマジで喋んないね、なんでそんなめちゃめちゃ静かなんてよく言われた。まあ、陰キャなんて言葉なかったね。必修のクラスでもめちゃくちゃ静かなんでしょ、聞いたけど、つって。だって知り合いいないしさ、喋れんよ。お前さ、1年の時知り合いなくてめちゃめちゃうるさかったじゃんですね。そうなんですよね。まあ、週5あったからさ、1年の時は。そのね、必修のクラスがね。いや、2年になって、週1だったんじゃない、だってそもそも。まあ、静かにやってましたよ。大学デビュー失敗。で3年になってゼミが始まったんで、まあそのゼミでゼミ大っていうんですけど、ゼミ代表ですね。まあ大学によってゼミ長とかっていうと思うんですけど、まあそれになって、そこでまあリーダーになるわけですから、ちゃんとね、いろんな準備したりとかさしなきゃいけないんで、またはっちゃけるみたいな感じでね、先輩たちとも喋んなきゃいけないし、そういう場面を作ってもっと社交的にならなきゃってやりましたね。まあなんかね、横の代はね、あんまりね、まあ男は男で仲良かったけど、まあまあ男女は仲良くなかったですね。別に普通喋るけど、代表ですから全員と。一人一人だったら別に喋るけどって感じで。上の代とはすごく仲良くした。まあ下とも仲良くしたね。なんか横浜だったけど、下の代とは仲良かったよね。でも同期たちね、会ってないしね。イギリス行った時、そっか、イギリスにいる同期の人と会いましたけど、それ以外マジで会ってないよね。だからまあ結局は陰キャのまま行ってしまった。ただまあその時一生懸命勉強したので、本当に論文のためにね、たくさんやってたし、でバイト自体はね、その教えることっていう塾でやってたから、予備校講師になりたいってやってたんで、まあ良かったかなと思いますね。その頃の経験があって今があるので、喋ることとかっていうのもね、仕事になってますし、今実際ね、まあ、その頃の自分がいたおかげで慣れてるので、まあ良かったなと、大学行って良かったと思っております。大学院、誰とも会ってない、大学院時代の人も、東大でも。そうね、研究室ではね喋ったけどね、やっぱこうみんなで喋んなきゃいけない空間だったから、飲み会とかも結構あったし、仲良くしたけど、結局でも連絡先を知ってる人すらいないわ今こんな状況です。その時に英語の先生になるんだっていう風に
思ったのは貫けたから良かったなと思ってます。だから後悔してないし、大学行って良かったなと思ってますんで、だからね、これ見てる人も、ね、受験生の人も、ね、俺みたいになるなっていう部分とね、一生懸命やろうっていう部分ありますんで、ぜひ頑張って大学入ってデビューするかどうかわかんないですけど、楽しもうって思ってもらえればいいんじゃないかなと思います。はい、ぜひ頑張って勉強してください。モチベーションね、下がってる人もいるかもしれないですけど、頑張ってください。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching.